Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. これからルームツアーを始めたいと思います。よろしくお願いします。まずお部屋の全体はこんな感じです。間取りは 1K で部屋の広さは 7.3 畳です。ほぼ正方形の作りになっています。もともとこんな感じで右側の壁がベージュ色のアクセントウォールになっていたので、それに合わせて家具やインテリア雑貨なんかもベージュやホワイトを中心にセレクトするようになりました。ではまずこちらのスペースからご紹介したいと思います。こちらはお気に入りのドライフラワーやスキンケア用品を置いているコーナーになります。ドライフラワーは近くのお花屋さんや飲みの市で購入したものです。スワッグではなくて単品で購入することがほとんどなんですけれども、購入するときはこれとこれを組み合わせて飾ろうと思っていても、実際家に帰って飾ってみるとイメージと違ったりということも多くて、お花を飾るのは難しいなと思いながらいろいろ試しているところです。最近購入したのはこのオレンジのドリアンドラという花です。花瓶はこのゴールドのフレームのものがザラホーム、イエローの小さい花瓶がライフズというお洋服のセレクトショップで購入しました。奥のブルーの花瓶はウニコで購入したものになります。この壁に飾っているドライフラワーはイデーで購入しました。このスペースはなんとなくゴールドをアクセントしてまして、このミラーのフレームだったりスキンケア用品を置いているトレイだったりっていうのもゴールドのものをチョイスしています。この韓国風のソイキャンドルはインスタで人気のアトリエホワイトキャンドルさんで購入したものです。あとこちらも実はキャンドルなんですけれども、火をつけないタイプのポプリストーンキャンドルです。細かく金箔が入っています。これも同じくアトリエホワイトキャンドルさんで購入しました。ブラックチェリーのとてもいい香りがします。このキャンドルを入れているガラスの入れ物は B カンパニーで購入しました。横に飾っているファブリックカレンダーはチェリーシュガーさんで購入したものです。このシンプルなフォントがお気に入りです。壁の余白が寂しいなと思っていたところにこのカレンダーに出会いました。来年も同じものを購入したいなと思ってるぐらいお気に入りです。この白い棚は5年以上前に楽天で購入しました。白井産業さんのセパレアというシリーズになります。一人で組み立てるのは大変だったんですけれども、その分作りはすごくしっかりしています。中も結構たくさん本が入ります。この壁のコンセントに挿しているのはニールズヤードのアロマランプです。この上の部分にアロマオイルを垂らしてスイッチを入れるとランプがつきます。こんな感じで夜たまにアロマを楽しんでいます。続きまして壁に飾っているのは楽天で購入したレムノスのダンデライオンというシリーズの壁掛け時計です。その名の通りタンポポの綿毛が1本ずつ増えていっているデザインに一目惚れしました。その横に飾っているのは大好きなお花屋さんのオンラインショップで購入したミモザとユーカリのスワッグです。ミモザがいい感じにドライになってきたので、まだまだこれから楽しめると思います。テレビ台は楽天で購入したものになります。
テレビ台の上にも、こちらは水無月アジサイのドライフラワーを飾っています。この花瓶はセレクトショップで一目惚れしたお気に入りです。ガラス作家さんの手作りだそうなんですけども、この縁の金彩、これがすごくお気に入りです。このテレビ台の下には無印のラタンバスケットを3つ並べています。ここにはお掃除グッズだったりとか、毎日使う化粧品なんかを入れてます。またその下にも収納がついてまして、ここには漫画がたくさん入ってます。その横に置いてあるシーグラスバスケットはインスタで可愛いなと思って購入したものです。ブランケットだったり脱いだ部屋着なんかを入れてます。その奥の布をかけているのはシュレッダーです。このタペストリーは家の近くのお花屋さんでオーナーで作っていただいたものです。パンパスグラスとコットンフラワーをたっぷり使ったデザインがお気に入りです。続いて部屋の反対側です。カーテンはウリコのものです。この部屋の窓はちょっとサイズが大きくって既製のものだと合わなかったので、サイズオーダーで作ってもらいました。よく見るとスパンコールがキラキラ輝くデザインがお気に入りです。真ん中に敷いてあるラグも同じくウニコのものです。ガラステーブルはフランフランで10年以上前に購入しました。購入した時はあんまり深く考えずに選んだんですけれども、今となってはガラステーブルなので圧迫感がなくって狭い部屋でもぴったりなので、これにして本当に良かったなと思っています。それでこちらはイデーで購入したプフです。この小籠包みたいな見た目が可愛くてお気に入りです。一人掛けのソファーとして使えます。ここに座ったり、あとたまに枕にして使ったりしています。テーブルの上には基本的にこのティッシュボックスだけを置くようにしています。ティッシュボックスは山崎実業さんのリンというシリーズで、リンはこの白と木目の感じが部屋のテーマカラーに合っているので好きなシリーズです。とこれはリファの美顔器です。よくここに座ってテレビを見ながらコロコロして使っています。次はベッドなんですけれども、ベッドは楽天で購入したこのスノコベッドの上にニトリのマットレスを置いてます。このスノコベッドは作りもしっかりしていて2つに折りたためるので、布団をかけて干すこともできてすごく便利です。楽天ルームに載せています。このベッドカバーはフランフランなものです。クッションはこの星型のクッションは B カンパニーで購入しました。すごく肌触りが良くってお気に入りです。この2つのクッションは右側は無印、左はイデーで購入したものです。中にはニトリのヌードクッションも入れています。ニトリのヌードクッションは1000円しないんですけれども、すごく作りがしっかりしていてコスパ良しだと思います。ベッド周りはこれからもうちょっとクッションを増やしたいなと思っています。ベッドサイドにもこういった形でドライフラワーをいくつか置いています。ユーカリとレンジウム、ミモザとコットンフラワーです。このベッドサイドのテーブルはサラサデザインストアさんで購入したものです。夜に使う保湿アイテムなんかをここに置いてます。最後にアクセサリー収納をご紹介したいと思います。アクセサリーはすべてこの B カンパニーのチェストの中に入っています。上には、毎日使う時計とバングルと指輪関係はここにごちゃごちゃっと入れています。このトレイはフィンランドで購入したイッタラのマリボールで、こちらのリングのトレイはタイガーで購入しました。フランフランのハンディワンとマスクケースです。
クセサリーなんですけれども、イヤリングやネックレス類は全部ここにしまってあります。セリアで購入した小さいお皿をたくさん並べて、その中にこういった形でそれぞれアクセサリーを入れています。結構アクセサリーが好きなので、どういう風に収納しようかなと思ってたところに、チェストに合わせてこの収納を思いついてからはすごく便利で使いやすくて気に入っています。以上でルームツアーを終わりたいと思います。最後までご覧いただいてありがとうございました。よろしければいいねやチャンネル登録よろしくお願いいたします。ありがとうございました。